堀江智子堀江智子は日本で主に師匠として働き、また史実を元にした時代小説から歴史小説へと手掛けた作家として活躍した。代表作は三井財閥とその時代、新宿センチメンタルジャーニー、西行とその時代などで師匠として長年働いた経験を活かして地道で深く調査した作風が特徴である。堀江智子は旧姓上野で、 上野武雄と小坂滝子の間に1940年9月8日に東京、淀橋区で生まれた。父は茨城県筑波郡、母は岡山県勝田郡出身。両親ともに若い頃は作家で、父は小説、冗談、日華製粉工場、詩集、黒の時代、随筆集、老けてゆく革命などの作品を母は 日華製粉神戸工場などの作品を残している。とも子は、兄、はじめと、姉、カホル子がいる三人形師の末っ子で、姉ととも子は、父母がプロレタリア作家と住む通称、ナメクジ横丁に生まれた。1943年12月、とも子が3歳の頃に父は転校して、花王石鹸の満州国、宝天工場への転勤で、とも子は、幼児期を中国東北部で過ごした。 その頃の満州国での生活について、姉のカホル氏は、1944年4月に、法典在満国民学校へ入学し、法典郊外の高い塀に囲まれた社宅から歩いて20分くらいで、社宅を出ると、満州人の家が点在していて、その間を縫っての通学は、人々の鋭い視線を体で感じながらで、辛い日々だったと、回想している。 1946年12月に、一家は、小足島から引き上げて、とも子は、法店でやっと乗った列車は、無害者で、移動は、困難を極めて、振り落とされないように、四方に荷物を置いたと、10回している。日本について、博多港から一旦は、父の故郷の茨城県へ向かい、父は、河王石鹸宣伝部へ戻って、戦後は広告業界で活躍して、 東京コピーライターズクラブの初代会長も務め、し、小説を発表することはなかった。その後上の一家は、東京へ戻って、中野区英語田から、杉並区公園寺へ移り、友子は、地元の杉並第三小学校、公園寺中学校へ通い、1959年に、東京都立西高等学校を卒業し、1963年には、早稲田大学法学部を卒業した。 1965年に大学同級生の堀江則リオと結婚して、堀江智子は一条を設けて、足掛け2年は大阪でも過ごした。また大学卒業後に、司書の資格を取り、民族学振興会の図書室で司書として長年、働き、この振興会は、渋沢栄一の孫の渋沢慶應が1945年9月から49年8月に、理事長を務めて、 閉鎖後に収集品は、その後設立された国立民俗学博物館へ寄贈された。堀江智子は、比較的遅く、50歳代になった1995年頃から執筆活動を始め、日本文芸家協会会員、同人誌、文芸復興の代表も務めた。この同人誌は1941年に全国の数多の同人誌を8つにまとめたときに、 相関され、智子の父も代表を務めたことがあり、2020年11月には、第41号を数えている。また、2006年12月から、岩手県北上市の北上市白百合大使、北上市港内町のふるさと大使を務め、同市及び同町へ提言を行ったり、北上、道の区芸能祭りへ、首都圏から高校同級生グループを引き連れ、 東日本大震災の被害地、トヨタ自動車東日本岩手工場の最新工程までも案内したりして、同地域へ貢献した。ともこが北上市に興味を示したのには、同志出身で、新宿酒場組合の友人からの手引きがあったと言っている。堀江トモコは2021年1月2日、水臓んのため、東京都千代田区の東京天心病院の緩和病棟で亡くなった。 堀江智子の著書には、司書の経験を生かして、地道に深く調査後の著作に特徴がある。史実をもとにしたノンフィクションの時代小説、歴史小説の作家として活躍したと言える。はじめ1997年から、父と母に関するそれぞれの著作、風の詩人、夢咲川、彼らの同人若林津屋についての、白き笑いを出版したのが原点になっている。 転校した父に関して積極的に評価して書くように母に勧められたことも影響している。次に代表作の対策三井財閥とその時代に挑戦して、これについては、吉川武雄が近年の財閥研究は細かい論点に特化する傾向を強めており、財閥の全体像を長官する作業でまとめている。日本中の三井ゆかりの地をくまなく踏破し、 三井財閥が活躍した時代と京都を重ね合わせながら、それらの土地の佇まいを紹介しているという2点を、日本経済新聞に寄せて評価している。北上持家、欧州藤原氏、清平の母などの著書では、北上市の白百合大使を務めて、さらに詳しく知るようになった、同地域への思いが溢れている。新宿センチメンタルジャーニーでは、序章と終章では著者に、 身近な話題を書くが、縄文時代から始まって、江戸時代に、甲州街道の高江戸が、最初の宿で遠いので、浅草の商人たちが、幕府に請願して、内藤新宿が作られた経緯や、その後の江戸後期、明治、大正、昭和、平成各時代の変遷を描き、新宿に対する、総合的な書になっている。また、絶筆となった、西行の時代では、西行を、 欧州藤原氏との関係で描き、無名の登場人物に名前を与えたりして、フィクションの世界へも少し踏み込んでいる。ありがとうございます。